井選手、お疲れ様でした。お疲れ様です。7月ぶり の, あの先発出場だと思うんですけど、まず井井選手に与えられたタスクだとか、今日この試合にかける気持ちというのはどういうものになりましたか？そうですね、スタメン出場自体は久しぶりだったので、まあ気合は入ってたんですけど、あんまり気負いすぎず、まあ、自分の、まあ、監督からも前日に自分のためにプレーすればそれがチームのためになるから、自分ができることを考えてやろうって話されてたので、まずは自分ができることを考えながらプレーしました。プロキャリアはもう長い方ですけど、緊張とかは特にはありませんでした？ないことはなかったんですけど、なんか程よい緊張感はありました。実際90分近くプレーしてみて、ご自身のプレーの感触としてはいかがでした？そうですね、まあ、試合自体は勝ってないので、まあ、良かったとは言えないんですけど、まあ、ところどころで自分の、まあ、長所ある縦パスだったり斜めのボールであったり、まあ、締めの部分でも、まあ、割と、まあ、強くいけるところからはいけてたかなっていうふうに思うので、まあ、まずまずだったかなと思います。日本選手の左足を起点に攻撃が始まるというシーンも何回か見られましたし、まあ、前半とか特にすごく相手を押し込んで決定的に作れていい流れだったんじゃないかなと思うんですけど、まあ、前半戦の振り返っての状態とか、まあ、いかがでしょうか？そうですね、前半は特になんか距離感がいい感じがして、まあ、自分のところから攻撃が始まったりとか、まあ、でそこから転換して右サイドからシュートまで行くっていう場面も多く作れたので、まあ、良かったんですけど、まあ、後半は、まあ、距離感が良くなかったのか、まあ、それとも自分の立ち位置が良くなかったのか、あんまりパスコースに人がいるように思え見えなくてっていうところで、あんまり効果的なパス出せなかったり、ミスが続いてしまったので、そういうところももっともっと修正していかないとなっていうのは。後半開始1分も経たないのに中で失点してしまって、まずその失点しちゃった要因っていうのはこうどのような NPB 選手を取り替えるのか。そうですね、やっぱり後半早々にやっぱ失点しまうっていうところで、まあ、今トップの、まあ、首位走ってるチームと、まあ、自分たちがどの差、そこが一番の差だったなというのは今は感じていて、まあ、そこで守れるチームなのか、あそこの際に、時間帯で取れるのかっていうところで、やっぱこういう順位の差が生まれてしまっているのかなというふうに思っているので、まあ、そういうところをもっともっと突き詰めて、まあ、練習から細かいところでやらせないというところでももっともっとやっていかないとなというふうに思っています。前半見てたら相模原の試合だったかなと思うんですけど、そのいい流れで後半戦に入れたとは思うんですけど、いきなりそこで矢花、まあ、を崩されてしまったというか、まあ、順位の差がまさに出てしまったのかなと思うんですけど、愛媛と、まあ、実際対戦してみたらどの辺にこう差を感じましたか？まあ、球際のところであったり、ゴールへの執念みたいな執着心みたいなところが非常に、まあ、愛媛さんの方はあって、その中でも一人一人がしっかりした技術はあったっていうのもあると思うんですけども、僕たちもそこまで、まあ、技術面で劣っているとかは思わないので、まあ、その中でもっともっと自分たちがその一つのプレーであったり、まあ、チームとしてもっともっとこだわって行くことができれば、僕たちもそういう、まあ、試合でも勝っていけるのかなって思います。まあ、いきなり失点してしまって、その後のプランがもしかしたらちょっと崩れてしまったのかなと思うんですけど、失点後の試合後での影響とか感触というのはいかがですか？まあ、僕自身はそこまで失点して、まあ、逆に前に出れるなというふうに思ったので、まあ、その中でまあ、残り40分ちょいあったので、その中でまだまだ得点を取り返す、まあ、前半特にチャンスあったので、後半ももっともっとチャンス作れるなというふうには感じてたので、まあ、その中で全然やり返せるなというふうには思ってました。その中で失点目を喫してしまって、そこのシーンについては NBA 選手としてはちょっと振り返ってみます。そうですね、あれはビルドアップからミスして奪われてっていうところだったんですけど、まあ、そうですね、まあ、ビルドアップからミス
スして、そういうところで相手はそういうところを狙っていたので、その中で自分たちが守れなかったというところが一番悪かったかなっていうのが、その中でもさっき言ったように守りきるとかゴール前最後体張って守りというところはもっともっと大事になってくると思うので、練習からやっていきたいなって思います。まあ、最後は安野選手がゴール決めて一矢報いて、まあ、結果負けてしまいましたけど、次につながる要素もあったんじゃないかなと思うんですけど、まあ、シーズン終盤に向けてチームとして、あとは抜け選手個人としての先発を今ちょっと返り咲いたというところで、まあ、ここからの意気込みを聞かせていただきます。そうですね、まあ、終盤で翼が得点を決めて、まあ、残りの差が5分あって、まあ、もう1点取るぞという形で、まあ、チームとしては勢いよく勢いを持ってやれたと思うので、まあ、これまだ試合が続くので、これ終盤あるので、その中でチームとしてしっかり戦っていくのと、まあ、今回僕久しぶりに先発出てたんですけど、やっぱり先週今週と自分の中ですごいコンディションがいいなと思ってて、その中でしっかりアピールができたので、今回こうやって使ってもらえたと思うので、まあ、他にコンディションのいい選手もいっぱいいますし、チーム内でしっかりと競争して、また次の試合も試合に出るようにしっかり準備していきたいなと思います。まあ、今日も若林選手とか松田選手という最近見られてなかった選手が出場機会を得てきて、まあ、チーム内の競争もこう激しくなっていい状態になっているなという感じではあります。そうですね、やっぱりどの選手が出ても今のチームのサッカーができるというところもそうですけど、まあ、一人一人がやっぱり野心とかそういうのを持って やっているところをやっぱ監督が見てくれていると思うので、まあ、そういうところで、まあ、全員が一人一人がそういう感情を持ってやっていけば、まあ、チームとしてもっと良くなっていくと思うので、また来週から競争していきたいなと思います。